そうなんですよ。精米機を買ったんですよ。なんか海外の視聴者さんも一定数いらっしゃるのでお話ししようと思うんですけれど、よく外国人の方が日本の炊飯器を買って自国に持ち帰るっていうのを見たことがあるんですけれど、あの精米機もぜひ一緒に買ってください。精米したてのご飯がめちゃめちゃ美味しいので、これからもし日本に来られる方、あるいは炊飯器とか購入しようかなって考えている方は、ぜひ精米機も買ってみてください。はい。もう外は土砂降りですね。うまっ。